毎週キングコング、今週も西野さんにお越しいただきまして。ちょ別にないねん。そんな。お前こっから先考えてへんやろ。入り口の対談のやつだけ。料理人やろやないけど。芸人って料理人やろ。一番嫌いなやつやな。な一番嫌な感じやな。いやほんまにさ、はい、言ってるけどさ、うん、今日はまあ。あの日本撮りでね同じ場所でお送りしてるんですけど、はい、あのまあ、東京グランド花月って言ってね、うん、ここから 1キロぐらいのところで、はいはい、あのやってるんですけど、うん、今日さ入ってきた時にな木島君と一緒に僕マネージャーと一緒に入ってきたんやけどさ、うん、なんかビッグカメラみたいなところのエレベーター乗るやんか、うんうん、そうそこ裏口からなんか入っていくんですけど、そこにその関係者がおるのよ、うん、なんかイヤホンつけたみたいなスタッフがいて、あのエレベーターで僕と木島君が待ってた時にそのスタッフがバーって来て、西野さんですよね。怖い。怖い。西野さん。いや、カジュアルですって言ったら、すいませんでした、みたいな。めっちゃ怖い。怖い話やん。なんなん、あいつ、マジで。怖い話やん。いや、まあ逆にポジティブに取れるならば、うん、まあ、西野ぐらい俺もオーラまとえ始めた。むちゃくちゃポジティブで。やりたくない、こういうやつには。こんなポジティブに憧れたくない。ありがとうぐらい。こんなポジティブに憧れない。こんなやつにはなりたくない。なんで？センキューやんか。かっこ悪い。いよいよ西野ぐらい。ダサポジティブ。嫌です。こんなのはなりたくないです、僕。もう意味わからんくない。怖いわ。その二択ミスんのもそうやしさ、その劇場の関係者でそんなんしたらあかんのちゃうのみたいな。まあ確かにな。全然怒ってもないし、あれやったけど。どうなったんそれは。で、それで終わった。終わった。うわ、怖い。終わったよな。何それ、怖いやん。久しぶりやわ、あの感じ。違いますけど。怖い話やん。てか、まあテンパってたのか知らんけどさ、やっぱテンパってる人ってやっぱりでもおもろない。テンパる人いるよな。おろおろ。いや、トンボもテンパるよ。割とテンパりますね。あ、で、高確率でデリカシーのない。いや、あれ何なの、なんか、テンパる人って、うん、あれ芸歴みたいなものが解決するのかなと思ったら、うん、そういうことでもないよね。テンパる人ってテンパるよね、うん、生まれ持ってのやつじゃない多分、はあ、どうしようみたいになる人って。俺さ、うん、福岡でさ、うん、覚えてると思うねんけど、うん、一回こけら落としで行ったんや、うんうん、何ヶ月、ね、半年強ぐらいから、結構前に福岡に劇場ができて言うて、でそこにこけら落としで来てくださいということで、キングオブでじゃあ一回行こう言って漫才しに行ったんですけど、その時のスタッフさんもそのタイプやったやん、テンパるみたいな、テンパル系 で僕らも初めて行ったから、こう楽屋が何階にあって、で、はいはいはい、劇場が何階にあるとか、うん、なんかちょっとややこしい、はいはい、よくわからないから、はい、なんか出番前にそのスタッフさんが僕たちをこう劇場、その出番の舞台に連れてってくれるみたいなとこやってんけど、はいはいはい、僕覚えてんねん、それ、5階かなんかの楽屋で、4階が劇場なんかで、はい、で西野がなんか出番前にトイレ行くみたいなことを確か言うてたんやけど、で劇場いざ出番っていう時に、あのそのスタッフがバーってもうテンパってんの、うん、で、あのお出番ですみたいな、で西野さんも梶原さんもあの一緒に僕誘導しますんでみたいな感じでわーって言ってたら、で西野はトイレ行きたいの、はい、で西野とわーってついていくやんか、で梶原さんも言って一緒にトイレ入れられたのえこれ何っつって西野おしっこしてんの俺横で今なんで双子でもそんな動きせへんねん。なんでその子は、え？ほんまにあるよな。俺何の時間やったんあれ、お前のジョボジョボ聞いて。俺な、うん、いやこれ怖い話で、うん、一昨年かな、うん、年末天才万博ってほら年末に来てくれてるやん、その漫才やってるやん、キングオブやキングオブで漫才やってるやんか、はい、まあ音楽のやつやったりだとか、はい、一応トンボが一応こう仕切ってやってんのね、うんうん、一昨年かなんかの天才万博、うん、17時開演やねん、5時やね、5時開演やねん、はいはいはい、で、17時開演やで、うん、16時45分に開演しはって、いやそれ15分前に開演してん、トンボが、トンボが巻いた10分前開演してん、え、なんで、で、お客さんまだ入ってんの当然、うんうんうん、あのエレベーターの外にまだ150人ぐらいいんねんで、えそうやね、うん、なえどういうこと、うん、で、えっと思って、うん、で全員えってなってん、なるよな、そりゃで、ブロードキャストが司会
かな、うんうんうん、で出て「どうも」とか出てってんねん、ブログ、やそが、そう、ほんでオープニングや、オープニング、うん、で小谷が出てきて「始まりました」とかってね、もう始まってんねん、もう10分前にはほんで「あれ?」と思って嘘やんと思って、何この変な感じで、下150ぐらいまだまだ待ってるもんな、あのチケット入れない、そのオープニングも楽しみ、 やばいと思って、とりあえず1回下降りて、うん、150人の人の相手して、いや、いたってこの人からすると、うん、もう入った時はもう始まっちゃってるんだから、そうよね、オープニングを楽しみにしることも見える、そうそうそう、からね、で、もうバッてとりあえずこれ終わって、うんうん、この150人の中で通して、うん、もう始まっちゃってるよ、うん、で、すいませんねとかって通して、で、トンボのとこ行って、お前、なんでお前17時開演やのに、そうそう、16時50分に開演すんの、うん、って言ったら、うん、すいませんすんませんえミスか、ミスか、これ何が起こってんのこれ何だったんだっけあれ、理由なしや、これもう理由言っていいですか、うん、これ16時50分に始めるっていうふうに決めてたんですよ。え、それは、うん、オープニングはの10分は、うん、なんか始まるのはなんですか、アーティストの始まりを重視にしようって、うん、一昨年に決めてる、決めてるんけ、はい、だから僕台本16時50分会議チケット始まりにしてる、チケットは17時、チケットは17時なんですよ、じゃああかんやん、そうだから結局はあかんかったんですけどなんかそういうふうにでも決まったんで、決まったんですよ一回、いやでもチケットに17時で書いてるから、それお客様は17時オープニングって思うやんか、だから結果でもその前の年に一回決まってたんだ、決まってたんで、だから僕もだからそんなことするわけがないじゃないですか、そうだから、だから僕もその時にあれなんでこんなの全員でブロードキャストもいやトンボさんに10分前に出てって言われたから言ったんですけど、でもあれなんでやろう全員が連携取れてなかったよ、一昨年にね、そういうふうにだから僕台本でそうやって書いてるんですよ、16時50分始まり、あ、書いてんねや、そうだってじゃないと17時開演なのに、うん、そんな、そうなんか変な感じになったいや難しいな、足並みが揃ってなかった、足並みが揃ってなかった、だから僕のせいです、でも、うん、結局のところ、じゃあちゃんとちゃんと、すみません本当にいや絶対許さないじゃあ西野さんもいる場で決まったんだけどそれだってそうしようなんでそうなってるのかな、まあでもそんなんかね、多分押してったり喋りすぎや熱くなったらあかんげんわ、これ喋りたい時もあるけどな、外から喋りすぎやろ、喋りたい時もあるけど、まあ弁解したいな、いやいや全然全然、これだな、うん、もうめっちゃ笑ったね、うん、何そのテンパった人でさ、はいはい、この間さロケでね、うん、カジサックチームで、うん、滝行を滝って滝、そうそうそう、滝行しようよみたいな、100万人登録目指すために祈願で、うん、ちょっと開作チームで、うん、それこそトンボと僕とヤスタゲいうので、うん、もうみんなで滝に打たれようよっていうロケを行ったんですよ、うん、でロケ行くにあたってその現場着いたら、まずまあ神社でお参りとかしなくちゃいけないんだけど、うん、そこを全部エスコートしてくれる関係者、うん、はい、その関係者もう何60歳ぐらいかのおじいちゃんがおってめっちゃおもろいんですよ、なんかテンションが、うわ、ん、いらっしゃいいらっしゃいって、やってきやってき、うちね、いつもテレビでロケやってんだよねみたいな、まあ怖いねんけど、うん、まあ、明るい人、うん、こんなんよりうわ、よろしくお願いしますって、ああ任しとけ任しとけみたいな、ありがとうございますとか言ってて、ね、まず神社に移動だよとか言って、まあ、後ろついてこいよとか言って、ただなお前たちみたいな、その神社の前に駐車場があるんだけど、はい、めちゃくちゃ狭いんだよ。あ、そうなんすか、はい、気をつけなきゃな、すぐぶつけやがらな、はい、ぶつけやすい、何人も何人もいるんだよとか言って、だからゆっくり止めなよって、はい、あ、かしこまりましたってな、うわーって言って、ほんまに狭かったよ、はい、なんか2台か3台ぐらいしか止めない、ちっちゃい狭いんで、幅も狭くて、はい、なんかしかも止めるとこ段もこんな高い段やん、はいはい、あってみたいな、あ、ここやーって、ね、ゆっくりゆっくりそろりそろりと俺ら止めてん、わーってゆっくり、まあ上手に止めれてん、ほんじゃおっちゃんが、おめえたちうめえなーってやるじゃねえかーって、じゃあ次は俺止めるぜーって、なかなかのスピードでブワーと、ほしたら飛び出し注意とか書いてあるポールがあって、子供が絵描いた、はい、そこにおっさんガチャーってえーって怒らんうん、ガーンって使ってみんなな、スタートぶつかったおっちゃんぶつかったことあるのっちゃん
もう一回前出て、そのおりそろりで降りてきた時、じゃあ神社で。ほら、ぶつかってもらえた。めっちゃおもろかったよ。ほら、もうカッコつかへんやんか、もうぶつかってもらえたから。もうテンション、あ、漫画みたいだったな。あの、こっちで神社がある。笑点もなんか、ね。そりゃそうやわ。キャラが壊れてしまったから。あのワンアクションでブライドもキャラも全部壊れてさっきまでえぇ無理やわそらなかなかのガシャンやったよなあれ笑ったわほんまにあのその後も滝に打たれるんやけどその滝に打たれてる最中もその関係者のそのおじちゃんがなんかおあれなんていうのお経みたいなお経みたいなうんって、うん、読んでくれんねんけど多分何回も噛んでたのその人も、ほんとお父さん歌で可愛かったけどあれ、可哀想やな思ったな撮ってなかった撮ってないかそんなもんはそう全然撮ってない、うん、だってただただね、うん、挨拶済まして駐車場を止めて神社行ってから回すぐらいの感じだったからそんなことがあると思うだからそうそうそううちのチャンネルで多分チラッと映ってるかもしれないけど、うん、もうこれ確か終わってんねんけど、うん、あのオンエアというか配信終わってんねんけどあのもうテンション低いおっちゃんしか映ってない事故後のあの明るかった頃のおっちゃんいないのねじゃあ画面にはポールの子供のやつもこんなのさやっぱお笑いって緊張と緩和やなって思うよなほんまに面白いんですけどこの間ねタイ面白いんですけどっていうつなぎ方初めてほんと面白いんですけどそんなつなぎ方ないねお笑いのトークでほんと面白いんですけど言うてますけどやったら分かるけどいやほんまに面白いんですけどいいねそれ大天才のつなぎ方して持ってるやないかこれ一個ちょっとね今日、はい、あのまた全然違う話で、はい、西野にちょっともう学びたいななんすかこの間ね僕仕事でタイに行ってきたんですよ、うん、でまあ番組で行かせていただいて、うん、ありがたい話、まあ、ビジネスでね、うん、行かせていただいて、うん、で帰りかな深夜便だったんですよ、うんもう本当にタイの時間で言うたら夜23時30分発とかで朝羽田に着くみたいな、まあ、深夜便じゃないですか休みたいじゃないですか、うん、でビジネスクラスなんですけど、まあ、この距離感でおるのよ、うん、隣の僕窓際で、はい、通路側で、はい、で乗ってきて乗った時にもう隣の人がもうすごいのよ何がその話しかけ具合がうわーそうおいでこれがまあありがたい話でね隣の人がまず話しかけていつも YouTube 見てますよみたいな、はい、こう言われた時に、はい、で俺もやっぱ嬉しい、はい、嬉しいから俺もうわっ隣さんますーとかいろいろ大変ですねとか言われて、はい、まあ炎上してる時やったからいやそうなんですよとかで俺もそのテンションでやるやんでもそこでもエンジンかかっちゃったうわ止まらないうわもう絡みが止まらない寝たい全然寝たいうわこれどうしたらやろ何の話だ結局 YouTube の話から芸能界の話とかめっちゃ降ってくんねんうわでも夜より全然夜でも飛行機飛んでもうてるからもう携帯も別にいじられへんし逃げどころがないどうしたようわ大変スタート俺もテンション高くやっちゃったから行っちゃったやん行っちゃってありがとうそう言うてうわほんま嬉しいですみたいなでも、うん、向こうも今頃同じような会話してるかもしんないよいやなんか梶原に声かけたらむっちゃ来てでも寝たいんやけど違う。なんかあんな来られたらこっちもなんか言わなあかんやんみたいなスパッて言ったら申し訳ないから言うんやけどそんな話すことないねんって今ちょうどこの裏でやってるわ YouTube いやそれはなんかお互いそうかもしれない違うってだってそうやんだっていや頭のテンションはせったかもしれんよだって向こうはどれぐらいできた最初はほんまにまあボソッと大人やからすごいいい感じダンディな人やってんけど、うん、もうすごいいつも YouTube 見てますよでじゃあ僕はそっちだとするでしょ、はい、あすいませんいつも YouTube させていただいてますほんまですかうわありがとうございます本当にいやほんまにねいろいろあってねごっつい大変なんですけどでも自分がやりたいこととかをやりていけたらいいなと、はい、それで燃えてしまったらもう仕方がないかなと思います、ねまあ、確かにお仕事何されてるんですかお前からしてるなお前からの分量の方が多いなもんちょっともうやめろやちゃうやんじゃあねそういうことだったかもしんないよって、うん、あなたの一発目が重すぎたからああ
あなたの一発目がもうちょっとなんかこう、あ、どうもみたいで終わってたら向こうもはいはいって思ったけど、ガッてきたから、うわ、むちゃくちゃ欲しがってるやんじゃあ、これ言わんとなんかかわいそうやし、話しかけたらんとかわいそうだし、最初のファーストコンタクトが間違ってたってこと、俺もうなんかお腹減ってますみたいな感じであなたが言うてもだからみたいなんでこう出したんじゃない。だから向こうに謝らないといけない案件かもしれない。え、俺がだって向こうも同じような思ってるかもしれない。今の感じだとだって俺寝たかったもんね、あ、飲んで寝ようと思ったのになんか急に炎上がみたいな言い出したから、と思ってちょっと一回これ聞かなあかんなみたいになっちゃったから、ほんでそんな喋られたらなんか質問しなきゃいけないしなみたいなになってるから、それでずっと、それどれぐらいですか時間。いや、もう2時間ぐらいあったね。2時間マジでずっと喋りかけてくんねん。もずっと Q 出してくんねん。クイズ出してくんねん。クイズというか Q をそのどうなのあれ何ですかみたいな、うわー言って言われへんやん。そのいや、すいません、そろそろ寝ていいですかって言われへんやん。一回言ってんで、うん、俺なりのもうリーサルウェポン出したで、はい、何リクライニングをフルフラットにする。あー、ブイーンってやって、そうしたらどうなった。いや、全然話しかけてくんねん。で、戻してもらった。ウィーンって戻してもらった。ねえ、言うてますよ。もうそれで、あ、この人寝ようと思ったけど、そんな喋らない。やっぱり、寝てくれへんねや。だ、あ、そう、覚えてる。やっぱり疲れてるんですね、から始まって。俺がウィーンで、こっちが、やっぱり疲れてるんですね。やっぱり疲れてるんですね、って、あ、そうですね、つって、やっぱり、朝ロケとか早いんすかみたいな。朝ロケ早いんですか。そうなんですよ。だから結構休みたかったりするんですけどもね。はい、すみません。でもそちらのお仕事は すごい喋りたがってる、このカジサック。飛行機のガチザックがって思ってる。いや、もう勉強になった。だから、はい、頭からテンション高めた。あ、そうそう、あなたがそもそも始めたことだから、これに関しては俺が悪いんか。なんで向こう一応挨拶ぐらいするやん、別に。ああ、それがさ、キングコング梶原としてさ言ってくれてたら話しかったな。何、あ、いつもキングコングさんですよね、はい、あ、どうもぐらいやって進んでたわ、うん、ありがとうございます、いつもお願いします、ありがとうございます、どうもウィーンってやったわ。カジサック言われたから、うん、やっぱりカジサックになっちゃう体が。ああ、そういうことなんの。そういうことなんねん、絶対なんねん。あれは若干ちゃうでしょ。例えば、うん、なんだろう、そのガリゲルっていう番組やってるんじゃないですか、うん、でガリゲルいつも見てますよって言われるのとさ、この間絵本買いましたよって言われたらさ、ああ違うっけ。でもキャラ変わってへんで、こいつばっかりは。せやねん、そうやねん。話終わってまうなそんなこと言うとでもほんまにこいつは、マジで、うん、あ、てかお前もともと明るいもんな。そうやね、2時間喋れるもん。ここも怖いし、別にトンボと喋ってる時も須藤くんとか喋ってる時も、うん、テレビも、うん、このままやから変わらんよな。変われへん。どこで疲れ癒してんの、こんな話ですどこで癒してんの、あなた。どこでやっけ、なんかオフになってる時あるっけ。あるっけ。ないよね、別に。朝もう起きた時から。いや、多分見てないねんて。ほんまはあるって、あると信じたよ、お前。たまにあんねやろ、どうせリビングで、うん、こんな時間何この時間何この時間持ってへんて、こんなやつはもう。18でも持たへん、こんなやつ。隠すな、あんねやろ。めちゃめちゃないねんて。いや、ない。だから震えてるやん向いてへんわ、こんなやつ芸能界。じゃあどこでお前は癒されてるわけよ。ないもん、なんか24時間カメラ回されてもほんまない。でもストレスの素の字もないってこと。あ、でもだからあれがあるよ。例えば、うん、女の子といる時とかに、うんうん、もうなんか女の子がずーっと一緒にいたいみたいな言い出した時はうわーってなる。ああ、一人にさせて、一人にさせてっていうのはあれやで、別にカメラの時間じゃないで。その仕事したいから一人にさせてで、ね、あってなる時あるけど。ああ、そういうことね。そうそうそう、自分の時間を邪魔しないでくれってこと。そう、なんかこれ書いて書き物とかしたいから、うん、それはやめてみたいなのあるけど。うん、これだよ。うん、で。やねんこれ。このコンビ。40手前のおっさんがもう。いや旅行行きたいとか。行ってるし別に。仕事でやろ。うん、じゃなくてもうほんまに完全オフの状態で温泉行きたいとかさ、うん、そういうことあなた
スパイルスじゃない、スペインとか好きでしょ終わりやわスペインのことスパイルスって言うてもらうまず飯出てきたもんスペインの飯がスパイ好きでスパイルススパイルスってスペインとか好きでしょあなたそうそうそうプライベートでちょっとほんまにオフモードで行きたいみたいなのないねオフはないだから一人で一人になってパソコン持ってこれはしたいはあるけれどうん、オフでなんかもうボーっていうのはないわ風呂は風呂を入ってる時ぐらいはパソコンさすがにいらへんよでもスマホでそこで文章書いたりしてるわえ風呂そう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 むっちゃ文章書いてんねんで知ってるよそれはめちゃめちゃ書いてるやろ文章いやそのびっくりするぐらい書いてるで、うん、多分日本で、うん、トップ10に入ってるぐらい書いてると思うだからそんな人間のオフを知りたいのよ俺も視聴者ないほんまにない、で、なんかやばいんちゃうかなと思って人間ドック行ったら、うん、むっちゃくちゃ健康やったなんもなったあ、行ったね行ったえぇ、ー、行かなさそうやのにね行きましたむっちゃ健康やった、もう全部健康やったあんまり、睡眠とかも足りてない足りてないけど、OK なんやそう逆にこういう人間で寝た方がおかしなんだよなかもしんない、うんはあ、唯一ちょっと、うん、はなんだっけあれコレステロールが若干高いねんて、なんでえコレステロールコレステロールやでどうやったら高なのラーメンとかや、うん、脂っこいの、うん、あそうかそうか、うん、全然食べこれやでそばばっかそばばっかやでお前ちょいちょい焼肉行った時に俺に脂食わしてるやろあの油の塊を俺我が家で食ってる時やねんかあれとしか考えられないほんまにほんまにだって普段俺キュウリとかそばしか食ってんのにコレステロールが高いわけないやもん知ってるでしょ食生活僕の野菜とかしか食ってないほんとに興味ないし、うん、だから僕がいたずらでやるんですよお前は食わてるあの油の塊を食べてるぐらいやわテッパンをこうやるそうそうそうテッパンをこうやるやつを西野がぶわー喋ってんねん、うん、いつも飲んで熱くぶわー喋ってんねんで器に西野が器前あるやんかここに何置いても食べんねん一応前に置かれたものは俺ほらそうやって育てられたから残すなっていやもうおもろいよな見ないのよ、うん、何でもええねんもんパンと置いたら何も見んとバクって食べてこれで、ねうん、っていう時に僕は肉油肉肉油ぐらいのペースで油を置いて、ね、もう西野全然食べない食べる油を焼肉のタレにつけたりつけてるこれちゃうコレステロール高いのじゃないと考えられへんで先生に言われたもんそれコレステロールちょっと高いからそこだけ気ぃつけ合うってごめんそれは俺かもしれないマジでしかないもんだってこれからちゃんと野菜置くわ野菜置いてだからセロリそうそう何白菜白菜うんで油油はやめて油食ってまうね俺気づかずに油は肉として食ってまわねん味分かってないのかな味分かってんねん別に何だってんやから食うもんなんかそう俺何回か油置いてまあ油ってほんまにあれやでちゃんと焼いたやつよじゃ焼こうが焼かまいがよ俺よかったしろいうんこついてんねん油大量に食った時ラードやからねラードそうこうやって食べてで俺もうおもろいやん食うからで、どうって言った時にうまいって言うもんうまいねなんか美味しい肉舌の中でこう溶けるみたいなの言うから噛まなくても溶けるみたいなの言うからその状態であったからそうなんやそう気ぃつけやそれはでも俺言わして何学んで何お前盛られたら死ぬぞいやほんまにこれ毒をうんお前ぐらいしかせんけど俺に盛るやつなんて今これを見た、うん、お前のハイパーアンチの人が、うん、飯会で一緒になった時に、うん、お前盛られて終わるぞいやいやその関係になかなかないハイパーアンチを横で僕の皿にこうやって置いていく関係にはならんやろいやでもお前はあかんこれ学んで、うん、お前はハイパーアンチでもおもろそうなやつやなっつったらお前は気軽に2人で飲むタイプやから飲む飲む飲むそうまあ2人やったらええわ、うん、4人はやめてなんで盛られる可能性があるからああお前ハイパーアンチ、うん、ハイパーアンチハイパーアンチやったほしいや、うん、でうわー楽しい飲んでる時に、うん、こっちのハイパーアンチごめんハイパーアンチだよアンチじゃダメ羽生フィーバー毎回むっちゃ電波ねここあのさ何でもいいのフレーズはいつもやろこれなんだ夕方の情報番組の雰囲気はしてんねんなんかアタックチャンスやろこれ分かれへんけど
にここだけすごいざまっとするわ毎回。もう嫌やわこんな思いで来る現場。もっと気軽にやりたいわ。緊張するかもしれないだけ。